今日はきゅうりそうめんを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はきゅうりそうめんを作りたいと思います。はい、ということで今回は今の時期に食べたくなるそうめんレシピをご紹介していきます。今回はきゅうりをたっぷり使ったさっぱりとした美味しいそうめんです。さらにそうめんにぴったりなおつゆも今回は作っていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずそうめんと具材の材料からご紹介します。材料はこちらです。そうめん、きゅうり、鶏ささみ、大葉、みょうが、白ごま、料理酒、こちらの材料で作っていきます。まず今回トッピングにみょうがとあとは大葉を使っていきます。こちらの2つはお好みで OK です。こちらの鶏ささみに関しましては鶏胸肉などで代用していただいても大丈夫です。続いておつゆの材料をご紹介します。材料はこちらです。お水、みりん、お醤油、だしの素、胡椒、ごま油。おつゆはこちらの材料で作っていきます。まずだしの素なんですが、今回かつおだしを使っていきます。こちらはお好みで昆布だしでも大丈夫です。そして胡椒をね、少し入れるんですが、お子様が召し上がる場合は、こちらの胡椒は抜いて作っていただけたらと思います。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それではまずおつゆから作っていきます。今回はですね、電子レンジを使って簡単に作っていきたいと思います。まずボウルに水、そしてみりん、だしの素、そしてお醤油。まずこれを軽く混ぜます。こちらを電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、1分加熱しました。そしてだしの素の粒がなくなるまでしっかりと混ぜてください。はい、OK です。こちらはですね、今熱い状態なので粗熱を取ってその後冷蔵庫で30分から1時間ほど冷やしてください。それでは続いて具材の準備をしていきます。まず鶏ささみですね。こちら鶏ささみの筋を取り除いていきます。取り除くときはフォークとあとはキッチンペーパーを切ったもの、こちらの2つを用意してください。それでは筋取りしていきます。まずですね、この出てる筋の部分ですね、こちらをフォークの隙間に差し込みます。こんな感じで差し込んでください。そしたらこの出た部分をキッチンペーパーでつまみます。このようにキッチンペーパーを使っていただくと滑らなくなります。それではこのフォークとキッチンペーパーを反対側に引っ張り合います。ではいきます。スーッと。そうするとこのように簡単に筋取りすることができます。それでは残りの1本も同じように筋取りしてください。はい、2本筋取りしました。ではこちらをですね、今から電子レンジで加熱していきます。もし電子レンジを使いたくない場合はお湯で茹でていただいても OK です。ではですね、まずボウルに鶏ささみを2本入れてください。ここに料理酒を大さじ1杯入れます。そして全体になじませます。なじませたらふわっとラップをかけてください。こちらを電子レンジ 600W で1分30秒加熱します。はい、1分30秒加熱しました。そしたら一度ね、ラップを外します。でね、たまにこうやってね、ささみがパンと破裂する時があるので、ラップはしっかりかけて表面の部分に爪楊枝などを使って 2,3 箇所空気の出入り口を作っておいてください。ラップを外した時にパンと跳ねてくる時もなくはないので注意しながらね、行ってください。そしたらこちらを一度ひっくり返します。よいしょ。先ほど言った方法はですね、このようにぴったり周りをラップして、ここの部分に3箇所ぐらいですね、このように穴を開けていただくと弾いてもね、レンジとかに飛び散らないので、この方法で加熱してみてください。では残り電子レンジ 600W で30秒加熱します。はい、30秒加熱しました。そしたらラップを外します。こんな感じです。このようにね、しっかり火が通れば OK です。ではこちらはね、一旦このまま粗熱を取ります。では続いてトッピングの大葉を刻んでいきます。このね、大葉の量はお好みで OK です。まずこの茎を切り落としてください。そして手前からくるくるくるっと巻いて、まず半分に切ります。そして切った切り口をこのように合わせて、であとはね、千切りにしていきましょう。はい、大葉の準備はこれで OK です。続いてみょうがです。みょうがをですね、まずこのヘタの部分を少し切り落としてください。そして半分に切ります。半分に切ったら、あとはね、斜めに薄切りにしていきます。みょうがはですね、こちら器に入れて、このまま水に5分ほどつけてアクを抜きます。
続いてきゅうりです。きゅうりは今回半分だけ使っていきます。なのでまず半分切り落とします。そしてヘタの部分を切り落としてください。きゅうりもまずですね、斜めの薄切りにしていきます。はい。で、あとはね、このように縦に並べて、だいたい5ミリ幅ぐらいで切っていきます。はい。きゅうりの準備はこれで OK です。それではね、鶏ささみの粗熱が取れたので、こちらを手で裂いていきます。まずですね、キッチンペーパーの上に鶏ささみを置いて、そして水分を拭き取ります。あとはね、手で食べやすい大きさに裂いてください。はい。鶏ささみの準備はこれで OK です。続いてそうめんを作っていきます。まずですね、お鍋にたっぷりのお水を張って、そして火にかけます。こちらを一度沸騰させてください。はい、水が沸騰しました。そしたらですね、ここにまずそうめんを茹でて、その後火を止めて蓋をして蒸らしていきます。そうすることでコシのあるそうめんに仕上げることができます。ではまずここにそうめんを入れます。やけどしないように注意してください。パラパラパラーと広げてください。そして全部入れて一度こちらを再沸騰させてください。はい。で、このように再沸騰したら火を止めて蓋をします。そして5分間蒸らしていきます。はい、5分経ちました。そしたら蓋を開けます。見ていただくとこのように美味しそうなコシのある仕上がりになってます。そうしましたら湯切りしてください。ではね、まずざるにあけてください。ざるにあけたら一度ね、素早く流水にあけてください。そしたらボウルを置いて、そして水を当てて、さらにですね、こちらに氷を入れましょう。この状態で優しくもみ洗いしながらそうめんのぬめりをしっかりと取っていきます。そうすることで時間が経ってもそうめん同士がくっつくことなく美味しく召し上がっていただけます。ある程度やったら一度水を入れ替えます。そしてまたもみ洗いします。こんな感じでそうめんを締めながらぬめりを取るイメージですね。はい、OK です。はい、これで美味しいコシのあるそうめんの出来上がりです。一度しっかり水を切って、その後お皿に盛り付けていきます。それでは最後盛り付けていきます。盛り付ける前にこちらのおつゆを仕上げます。ここに胡椒、そしてごま油を加えます。これを混ぜましょう。はい、おつゆはこれで完成です。では盛り付けていきます。まず器にそうめんを盛り付けます。はい、このように盛り付けました。そしたらここにおつゆをかけます。続いてここに鶏ささみをのせます。ここからのトッピングの量はお好みでね、のせてください。続いてきゅうりです。そして水気を切ったみょうがをのせます。あとは上に大葉、そして白ごまをかけます。はい、これで OK です。このように盛り付けました。この盛り付けはね、参考にしていただけたらと思います。お好みで盛り付けてください。はい、これでさっぱりきゅうりそうめんの完成です。こんな感じに仕上がりました。きゅうりもたっぷりで美味しそうに仕上がってます。そしてそうめんもつるっとコシのある仕上がりになってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。美味しい。きゅうりがすっごくシャキシャキでとてもさっぱりしてます。そしてこのみょうがと大葉がまた効いてますね。鶏ささみと一緒にいただきます。もうね、最高に美味しいですね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のきゅうりそうめんのポイントです。まず今回のきゅうりそうめんなんですけれども、きゅうり以外にも鶏ささみ、大葉、みょうが、こちらをトッピングしました。このトッピングはお好みで変えていただいても OK です。鶏ささみにつきましては今回電子レンジで加熱しました。この電子レンジで加熱するときはですね、料理酒をかけていただくととても柔らかい仕上がりになります。あと鶏ささみを使うときは筋取りをするんですが、この筋取りはフォークとキッチンペッパーを使っていただくと簡単に取ることができます。ぜひこちらの方法でやってみてください。そしてそうめんのポイントです。通常そうめんは茹でるんですけれども、今回そうめんは沸騰したお湯に入れて再沸騰したら火を止めて、その後蓋をして蒸らしました。そうすることでとてもコシのある仕上がりになります。かつガス代の節約にもなると思います。そして蒸らした後はすぐ湯切りしていただいて、その後は冷たい水に当てながら優しくそうめんのぬめりを取るようにしてください。このぬめりはですね、しっかり取っていただくことで時間が経っ
ってもそうめん同士がくっつきにくくなります。なのでぬめりは必ず取るようにしてください。このぬめりを取るときは必ず冷水に当ててそうめんを締めながら行ってください。そしてそうめんが出来上がったらお皿に盛って、そして冷やしておいたおつゆをかけて、あとはお好みでトッピングして召し上がっていただけたらと思います。先ほども言ったんですが、こちらのトッピングはお好みの量を入れてみてください。きゅうりをたっぷりめに入れていただくとシャキシャキ感も楽しめて美味しく召し上がっていただけると思います。材料も手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はきゅうりそうめんを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。